to nothing. Return to nothing. はい、皆さんこんにちは。前回の動画から2週間ぐらい経っちゃったんですけれども、見てください。とうとうレベル100になることができました。本当に大変だった。本当に。やっぱりポエ1よりもポエ2の方がレベル上げしんどいっすよ。なぜかっていうと、ポエ1だとマップ、回りたいマップ、レベル上げに適したマップとかはひたすら同じマップをね、攻められるんですよ。だけどポエ2ってマップ同じの回れないんですよね。同じ条件で何回も何回も回すってことができないんで、それがやっぱり辛かったっすね。でもこうしてレベル100になることができたんでね、もうこっから先は死ぬことを気にせずにやれるんでね、非常にワクワクしています。結局100は100でゴールだったんですけれども、でもいろいろまだやれることはあるんじゃないかなと思って、これからも頑張っていけたらなと思ってるんですけれども、次はミラーかな。あと心残りなのはミラーを落としてないんでねっていう感じなんですけれども、はい。でこれがパスオブエグザイル2公式ホームページのラダーのページですね。ドーン・オブ・ザ・ハントソフトコアのところで、26位のところに私がいます。結局26位でしたね。前回レベル99の時に25位ぐらいだったと思うんですけれども、そこから100になるまでに上がったり下がったりいろいろしてる中で、結局なんだかんだ変わらずこの26位っていうところで到着した感じになります。まあこれラダーの人だったらわかるんですけど、逆にラダーじゃなかったらわかんないかもしれないんですけども、こうだんだん自分の前後にいる人って分かってくるじゃないですか。ちょこちょこ見てると。でその人がぐわって上に上がってったりすると、うわーすげえなーと思いながら、やべえどんどん俺も頑張んなきゃなとか思いながら、なんか孤独の戦いを始めるんですよね。ただレベル99の半ばぐらいになってくると、この前後してるよく見る名前の人たちがいきなりガクンって下がったりするんですよ。多分デスしてるんですよね。そうするといつしかもう勝手に仲間意識じゃないですけど、うわなんで死んじまったんだよみたいなそういう気持ち悪い妄想をしながら自分は100を目指してた感じになります。結局抜かしたり抜かされたりっていうのがあって26位で到着したっていう感じになります。はい、スキルと装備の更新なんですけれども、前回の動画から変わったところはあんまりなくてですね、実際レベル100を目指すっていう風になった時に変わったのは、この COC クリティカルジキャストのところで際立てを追加した感じですね。この際立てはアーマーを破壊できるっていうやつなんですけれども、まあここ空いてたから入れてみたっていう感じになります。でもこれ実際アーマー破壊はちゃんと機能してたんで、まあそこそこ何も入れるものがないんだったら入れてもいいのかなっていうふうに思いますね。で過去の自分の動画でやっぱりこのスキルにいろんなものを試しながら入れてるっていう節が自分の中でもあって、コメントでやっぱりそれ意味ないんじゃないとかいらないんじゃないみたいなコメントとかいただいて本当に助かります。ありがとうございます。今後もねいろいろコメントで返してくれたら嬉しいなと思いますのでよろしくお願いいたします。でそんな中でこのバラージ、過去にこのバラージに二重を入れてたんですよね。二重っていうジェムを入れてて、その二重をバラージに入れてみたり、なんかこうストームランスに入れてみたりとかいろいろ試してたんですけれども、動画の時にはバラージを入れてますみたいな話をしてたんですけれども、やっぱりこのバラージに二重入れてんのはあんまり意味ないよねっていうか、このインヒビターあるじゃないですか。インヒビターってチャージを消費できないんですよ。だけど二重ってチャージを消費することで恩恵が 20% の確率で2倍になるっていうものだったんで、インヒビター入れちゃってると意味ないんじゃないみたいなご指摘があって、おっしゃる通りだなと思って外しました、二重は。で二重の代わりに入れたのがこのセカンドウィンドウですね。セカンドウィンドウを入れることによってクールダウン使用回数が2倍になるっていう風になってるんですけども、ここにこのバラージ左上に2って書いてあるかと思うんですけれども、これ2回使えるようになったっていう感じになりますね、単純に。装備の方はそんなに変わってないんですけれども、もともと
ヘッドハンターずっと使ってたんですけれども、気まぐれでこの想像力実用的なベルトを入れてレベル100を目指してた感じになります。このベルトは結構前から持ってたんですけれども、あんまり使ってなかったんですよね。ピナクルボスの時に使おうかなとかいろいろ思ってて、全然持ってるけど使ってなかったって感じで、だけどこのヘッドハンター、敵からもらうバフの恩恵でね、敵の集団の中にワープしちゃうバフが1個あって、それでさすがにレベル100を目指すにあたって事故りたくないなっていう思いがあって、いろんなバフ、他のバフはねいろいろ恩恵があって非常に便利なんですけれども、外しちゃって実用的なベルトにした感じになりますね。装備とスキルはそんな感じになります。はい。で、パッシブスキルの方も前回とはほとんど変わってないです。で、実際に耐性の方も、こんな感じで全部 90% 超えをしてる感じなんですけれども、これは本当単純にヘッドハンターからこのベルトに変えたから、この辺のリングの恩恵を得ているっていう感じになりますね。で、ライトニングスピアもこのベルトのおかげで、ベルトでね、このフラットダメージ非常に増やしてもらってるんで DPS が17万8402ってこれ確か15万ぐらいだったと思うんですよね。ヘッドハンターにしちゃうと知力足んねえや知力足んない確か15万ぐらいだったと思うんですよ。こっちに変えると18万とかいくんですけれども、18万1000かいくんですけれども、自分は17万 8402DPS で99からレベル100に達した感じになります。で、ポエって昔からもちろんリーグによって経験値の稼ぎやすい稼ぎづらいとかいろいろあったりはすると思うんですけれども、レベル99からレベル100にするのって今までレベル1からレベル99にするまでの時間ぐらいかかるよってよく言われるんですよ。おかしいっすよね実際に本当に大変な思いをして99から100にするんですけれども、今回自分この99から100にするにあたって1回も死んでません。本当に1回も死ななかったっすね。なので自分のポブとかポエ忍者とか見ていただければ、こんな感じでこんな体勢、こんな風に体勢取ってこんぐらいのエナジーシールド取ってこんぐらいの DPS だったら死なねえんだなっていうのをご理解いただけたらなと思いますね。これは本当にレベル100になったから自信を持って私が言えるレベル100の言葉だと思ってください前回の動画かなでも言ったんですけども、極端な話すれば本当にガラスキャノン的に DPS ガン振りのキャラにするのか、いやいやハードコアみたいに防御力を重点に置きたいんだっていうこの2極の間でいかにバランスよく育てて、その中で効率いい回り方ができるかっていうのが理想のキャラクターだと自分は思ってるんですけども、今回このレベル100になって言えることは、自分のキャラクターはバランスが良かったんだなとバランスよくできたんじゃないかなっていうふうに、自信を持って言えるかなと思いますね。本当にレベル100目指す人っていうのはあんまりいないと思うんですけれども、もし何か目標があってね、参考にするものがないっていう方がいらっしゃったら、一つのサンプルとして自分のビルドを見ていただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。で、あとはゲームをやってると本当に嬉しいことに、いろんなメッセージ、ダイレクトメッセージなりなんなりがね、ウィスパーなりね、いただくことが増えました。本当にありがとうございます。で、そのメッセージとか質問が結構飛んでくるんですけれども、結局やっぱりみんな DPS が上がらないっていう、お前みたいに DPS 上がらねえんだけどこれどういう風にすればいいんだみたいなメッセージが非常に多く来るんですよね。なのでこれも動画にしたいかなと思ってたんですけれども、基本的にはリングでフラットダメージをモリモリにするっていうのが一番手っ取り早いかなと思います。あとはジュエルですね。ジュエルの方で自分はこのサファイアのジュエルとエメラルドのジュエルを22でつけていますね。123、サファイアが3個でエメラルドが2か。サファイアが3でエメラルドが2。これ全部サファイアにすれば、こんな感じのエナジーシールドの増加とかをモリモリにしちゃえば、エナジーシールドを非常に増やすことができるんで、それでもいいかなと思うんですけれども、自分は一撃死をなんか事故っても死なないぐらいの
エナジーシールドだけ確保して、あとは DPS 欲しいなと思ってたんで、このエメラルドですね。エメラルドの方ではクリティカルダメージボーナスとかスピアのダメージとか投射物ダメージっていうのがついてるものを選んでいる感じになります。単純に DPS 増やしたいんだったら、リングのフラットダメージとジュエルをいいものにどんどん更新していくっていうのが手っ取り早いかなと思いますね。そうすると、この実用的なベルトなんかつけちゃえばマシマシで強くすることができるんでいいんじゃないかなと思います。あとこのタングルタンの質問も結構いただいてたんですけれども、クリティカルヒット率めちゃめちゃ上の 24% とか 23% のやつってあるじゃないですか。自分はちょっとどうなのかなと思ってて、すげえ高いじゃないですか。あれいらないと思うんですよね、正直。っていうのもこのクリティカルヒット率なんですけれども、 DPS を上げたい人は、自分もこれ 19.83 って 20% いってないぐらいのものなんですけれども、こんぐらいのもので十分なんじゃないかなと思います。っていうのもこのライトニングスピア例に出すと、ここ 100% に結局できりゃとりあえずいいんじゃねえかなっていうふうに思ってるんで、このジュエルとかでね、クリティカルヒット率マシマシにして 100% に届くんであれば、このクリティカルヒット率20何%いらないんじゃないかなと。で、例えばこれ 23% 買ったとしたら、3% に 4% ぐらい上がるんですよね。この 19.83 から 23% とかが 4% ぐらいだったらどうにかなっちゃうんですよ。で、逆を言えば 4% 増えたからってこの辺のポイントを抜けるかっつったら、これ 10% なんで抜けないんですよね。 4% 増えたぐらいじゃ。だからどうなのかなっていうふうには思うんですけども、どっちかって言ったらクリティカルヒット率見るよりもこのフラットダメージ自分は見て買った感じですね。フラットダメージが18から36の物理ダメージを追加するってこれはなってるんですけども、これはこの振り幅マックスのところ18から36、これを見た方がいいんじゃないかなって。もちろんこれは DPS を増やしたい人の話なんで、そっちの方がいいんじゃないかなっていうふうに思ったりしますね。もちろんこのジュエルとかポイントで 100%、100% いかなくてもいいのかもしれないですけど、 100% できるだけ目指すんであれば、足りないんだったらタングルタンでねクリティカルヒット率を持ってもいいのかなと思うんですけれども、どっちかっつったらどうにでもなっちゃうんで、クリティカルヒット率はフラットダメージ増やした方がいいんじゃないかなっていうふうに自分は思っています。ぶっちゃけ好きにすればいいんじゃねえかなと思うんですけれども、来た質問にはそういう風に答えたりしています。で、あとはこれ前回の動画でも言ったエッセンシアサングイスのルーンは器用さにした方がいいよとかいうのは話はしてますね。で、あと経験値を稼ぐにあたってなんですけれども、石板の使い方ですよね。石板の使い方の説明をしたいかなと思います。この石板ですね。石板は経験値が増加するものをもうひたすらぶち込んでいくという感じでやってました。どの塔にも全部経験値っていう感じでした。この辺もいいやつ、いいマップは全部使っちゃってるんですね。あんまりないんですけれども、例えばこの辺が 80%経験値が 80% 増加とか 90% 増加とかなったりもするんですよ。で、そうした時に1個この楽園の原始戦時の石板っていうのがもしあれば、どこかに1個これをかましてあげると、その園内で同じマップ2回遊べるんですよね。そうすることによってもうここ一通り美味しいマップ全部やっちゃった、他のとこまた探さなきゃっていう手間がまずなくなると。ここの園の中で全部のマップが2回ずつできるんで、例えばここ汚れのとこですね。汚れも美味しいんで絶対に経験値を稼ぐにはやった方がいいんですけれども、ここの汚れのマップなんかは稀に獲得経験値がこれは 169% 増加なんですけども、めちゃめちゃ経験値がいい、経験値が美味しいマップが混ざってたりするじゃないですか。こんなのもこの楽園の原始使うとね2回遊べるっていうね、ここのマップだけでだから
最低でも、単純にこの 169% 増加のマップが2回遊べるって美味しい感じになるんで、だからこれもし拾ったらめちゃめちゃ美味しくできたところで1個はめてあげるのがいいんじゃないかなと思います。これ売るとね美味しいんですけれども、取っといて損はないのかなっていうものになりますね。使わない装備とかだったら売っちゃってもいいけど、これ使うかもみたいなのはできたら取っといた方がいいかもしれないですね。実際これ売れば高いと思うんですけれども、今どんぐらいなんだろう、2リバインぐらいなのかな。アンネルか。消去のオーブですね。23消去のオーブとか24消去のオーブで取引が行われてるんで、売ればそこそこのカレンシーにはなるんですけれども、本当に使わないような装備を売ってお金にするのとはちょっと違うっていうか、これ使うかもしれないんで、こういう使うかもしれないものはあんまりね、本当にカレンシー必要じゃない限りは取っといた方がいいのかなと思います。はい、ということでレベル100になったご報告動画となりました。今後も何かしらいろいろ動画を上げていこうかなと思うんですけれども、良ければチャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。よろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。